今回ね、桜庭つゆきさんの1年前の動画で、お財布にいい匂い入れておくと、お札が喋るときに、お札同士で、ああ、いい匂いするなっていう会話をしてるっていう動画を見たんですけど、実際にその一番いいというね、匂い、キャラっていう、このお香をね、買いました。で、このお香はバッグに入れたりとか、財布に入れたりする用の形になっています。でね、値段は375円で、東京のね、光十っていうそのお香屋さんの本店で買えます。で、まあ匂いはね、白檀とかいろいろあるんですけど、とりあえず今回は桜庭さんの推していたこの一番最初にあるキャラという匂いをねにしました。で、まあ名刺入れとかバッグとか財布とか半年ぐらい入れとくと匂いが続きますという感じです。で、中身はねこんな感じで固形のねキャラが入ってまして、本当はねここ切って使うんですけど、まあ僕はね長持ちさせたいんで、まあ切らずにねそのまま入れておこうかなと思いました。で、この金運財布です。で、金運財布の中に、まあこんな感じでね、小林正観さんの100兆円札と10万円が入ってるんですけど、僕はね、ここに入れました。まあ、小銭入れのところにね、入れてもいいんですけど、まあ、いつか小銭入れも入れる時が来るでしょうということで、僕はね、ここに入れました。で、匂いはね、どんな感じかというと、なんかちょっと甘いような感じ、甘い感じですね。まあ、ちょっとだけキャラメル似てるかなっていう感じの匂いでした。まあ、こんな感じでね、2分ぐらいで終わります。ではでは、光十キャラ、どうぞ。